皆さんこんにちは、ビジュアルデカこと峰村刑事です。毎回さまざまなビジュアル系バンドを逮捕し、最新情報をお届けするこの番組。今回の容疑者もこの奥に潜んでおります。では今からタクシーです。ビジュアル、そのさっき見てこの4人が最初にいて、はい、で4人の中でのビジョンはまああったんですけど、はい、その後入ってきた人の意見とかも、うん、まあ、普通に取り入れてやっていかないと、まあ、バンドって多分長続きしないかなと思ってて、うん、で結果まあいろいろディスカッションをして、はい、割と指導の段階ではまだ自分らもこうなのかなとか、ああなのかなみたいなのところで、ね、人様に聞かせられるレベルのものはこうシュッとレコーディングできるわけじゃないですか、まあ、皆さん、まあ、僕らクラスなんてシュッと、まあ、僕らクラスなんて自信なさげに言うのやめてもらって、堂々と言ってもらって大丈夫です。どうしたの、まあ、だってね、今回証言を取っておりますので。まずいあるんだ、心当たりが。証言があるんですか。証言がありますので、それをご覧ください、どうぞ。いやー、ほんと聞いてほしいんですけど、Z では出演してくださるバンドさん、バンドさんの最新情報を募集しております。次戦打線は取りませんので、どしどし応募ください。